2人がまずやってきたのは、長与町の特産品を扱っている直売所満天。みかんじゃないですか。え、見て、もうずらーっとこんなにみかんが一面に並んでいるんだ。長与町のオンリーワンといえば、やっぱり長与みかん。大村湾からのミネラルたっぷりの風を受けた長与みかんは、県内はもちろん東京、埼玉などの首都圏、遠くは北海道まで出荷しています。長与町でみかん栽培が始まったのはいつ頃からなんですか？お、それは資料を今日あのわざわざ資料をすごい、あの、ちょっと見せていいですか？そう、あの、手書きできっちり書いていただいていますね。ありがとうございます。大体はあの明治の初め頃でしょう。いきりきに栽培されてたやつが、長与のあの村島さんがみかんを始めたのがきっかけやったらしいです。そう、長与でみかん栽培が盛んになったのは、村島秀吉さんというお医者さんが栽培したのが始まりだと言われています。現在200世帯、年間3000トンもの長与みかんを出荷できるのは村島さんのおかげと言っても過言ではありません。続いては、そんな長与みかんの未来を支える若きみかん農家さんのところにお邪魔します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。みかん農家さんですか？はい、みかん農家です。こんな若くてシュッとしたみかん農家さん、初めてお会いした気がする。ちなみにおいくつですか？今22歳です。みかんと同じでフレッシュね。平田大輝さんは高校卒業後、長崎市中央卸売市場の青果で働いた後、1年間の修行期間を経て、半年前に4代続く平田家のみかん農家を継ぐことになりました。うわー、え、今見えてるのがってことなんでしょうね。はい、わ、なんか、みかん畑、なってるなってる。すごい、斜面一面に。どのくらいあるんですか、大きさは？まあ、ここだけじゃないんですけど、家全部でだいたい3ヘクタールから4ヘクタールぐらいあるんですけど、ちょっと分かりづらいとは思うんですけど。多い時でみかん1杯で18キロのコンテナ100個分を収穫するそう。しかし、まだまだ大変なこともあるんだとか。やっぱり肥料を上げたりする面ですかね。やっぱりみかんならせるとですね、気が疲れちゃうんで、その後にこう回復させてあげるような管理だったり、みかんがなっている時は糖度を上げるための管理をしていくために必要な養分をですね。それではここで麻生さんタイム。平田さんって、はい、お休みとかって何してるんですか？お休みの日はそうですね、友達と遊んだりですね、ドライブ行ったりですかね。あ、ドライブ、はい、どんな女性が好きなんですか？タイプグイグイ聞くな。笑顔が素敵な人ですかね。私。さあ、続いては大輝さんによる美味しいみかんの見分け方。これ色が濃いものだったり、このサイズぐらいが美味しいかなとは思います。ブツブツがこのキメが細かい方がいいって。あ、このつぶつぶってしたやつですかね。はい、そうですね、はい、そう、美味しいみかんとは小粒で色が濃い、表面のブツブツが細かいもの。これは勉強になりました。お二人は、はいはい、みかんの剥き方にこだわりってあります？ない。ない？長与町に住んでてみかんの剥き方にこだわりないんですか？え、あります？いや、もうずっと普通に何も意識せずに食べてます。剥いてます。まあ、まずこうお尻っていうのかな、みかんのこの部分、はいはい、ちょっとね、こうぐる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 。変わってません？初めて見ましたね。ほら。あ、でも上手ね。一枚皮で剥き切りました。え、ちなみに平田さんは？すいませんね。え、あ、真ん中に、はい、真ん中で割って、はい、そこから剥きます。ポロポロ剥き、これこれなんか一瞬、うわ、もう信じられない。この剥き方をすると、香りがね、広がるのよ、食べる前に。みかんの。そうですか？ほら、広がってる。いやいや、まあ、こっちも広がってますよね。うん、身がね、はち切れんばかりに
詰まってるんですよ。噛んだらうわーって口の中でみかんの酸味と甘みが広がってくる。大人の恋愛の味がするわ。どういうこと？どういうこと？あの時にちょっとこう甘酸っぱい酸味があるって言ってたでしょ。うんうんうん、そこが大人なのよ。なんでこう恋愛に持っていこうとするんですかね。こちらがみかんの貯蔵庫になります。みかんの貯蔵庫。はい。へえ。お、なんだろう。なんでしょう。すごっ。すごい冷たい。あ、本当だ。あ、白い息が出ます。本当、これなんか冷蔵庫みたいなことですよね。確かに。そうですね。はい、このカゴの中一つ一つにみかんが入っていますね。はい。今まで収穫してから1ヶ月ぐらいしか持ってなかったみかんが100日ぐらい持つようになりました。あ、100日ってことは3ヶ月ぐらい？うん。今現在旬とされている時期よりももっと長くみかんを楽しむことができるということですよね。うん、商品価値としても高まるので収入も増えてくるので、そこでこう若い人たちが入ってこれやすいような農業ができるかなとも思います。うわ、未来につながりますねこれはね。長与町のみかんを日本中に広げたいです。 Thank you 長崎。